はい、どうも、なおちんです。さあ、今日も妖怪ウォッチ4をやっていきます。よろしくお願いします。ようやく、相撲のこの装備を入手することができます。一晩放置しました。ごっつぁんポイントが5万6000ですね。どっちかゲットすることができます。で、エンマブレードは別に変身とかじゃなくって、エンマ専用の装備っていうやつだね。で、覚醒エンマブレスが、エンマ専用で変身するやつです。なので、とりあえずはね、こっち、覚醒エンマブレスの方からゲットしたいと思います。ゲット！よーし！で、の、あと、2万1000か。結構だな。あと、14時間ぐらいか。14時間ぐらいでゲットできると思います。ま、とりあえず、覚醒エンマになって戦ってみましょうか。結構強かった気はするんだけども、行ってみます。極エンマ場所をやってます。では変身やってみましょうか。カイラです。で、カイラ倒した後に、エンマという風になってます。鬼神を使ってから行くか。覚醒エンマ。おいおい。ちょっと待って。負けそうじゃねえか。負けそうじゃん。やばいやばい。ちょっと待って待って待って。トーマとかももう相当やばいことになってる。ちょっと待って。いや、カイラ、やられるなよ、やられるなよ。ちょっと、やばい。これはやばい。カイラがもう早々にやられた。マジか。やべえ。いけ。よしよしよし、うん、結構いいだ。ちょっと待って、かなり強くねえか。え、こんな強かった。やばい、やられそう。まず取り巻きからね。できれば風神から戦いたいけど、そういう風にもできないからね。オッケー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 、いけ。で、アシュラになってる。ナイス。いや、相当強い。よし、風神もうちょい。オッケー、いけたー。ちょっと待って、エンマにも覚醒エンマですぐに挑みたいので、なんとか食べたい。危ねえ。でも手加減して戦えるやつじゃないからね。オッケー、次エンマ行きましょう。強かった。はい、来ました、覚醒エンマとぬらりひょん。行きましょう。すぐに変身はできないけどね。すぐにはできないけども、まずとりあえずぬらり倒そう。勝てーな。でもさっきほど強くはないはず。いや、異常だったもんね、ダメージがさ。やばっ、あぶね。いきなりそれ打ってくる。よし、ちょっと待って待って待って、ちょっと、あぶね、あぶね、あぶな。なんか急に減ったけど、なんだ、急にゴリッと減ったよ。やめてくれ。ちょっと待って、ぬらりひょん先に。ナイスを待つ。いや、さっきのダメージ、あれ何、死ぬほど減ったぞ。いや、なかなか押し出せない。違う、まずぬらりから。よし、 OK、 いける。あー、ちょいちょいちょい。おい、減る減る、めちゃくちゃ減るぞ。やばい、これ絶対減る。あぶね。
っと待って、トーマやばい、トーマやばい。まあ、トーマやられても大丈夫とは思うけど。一応ね。ちょっと待って、ぬらりから。しゃ、オッケー。では、ちょっと覚醒していきましょうか。カブライバー、おお、効く。オッケーオッケー。やばいやばいやばい、むちゃくちゃ減るからね、それ。お、刀狩りで神の刃からのいけ。おーし、おお、思った以上に強いな。思った以上によかった。おーし、勝ちました。はい、ということで戻ってきました。今日はですね、エンマの最強装備の一つ、これですね、覚醒エンマブレスをゲットしましたので装備してみました。覚醒エンマそこまで強いイメージなかったんですけど、強いね、強かった。耐久力が確か相当上がるんだよね。うん、これはなかなか良かったと思います。ではあとはね、闇エンマとヤシャエンマ、その二人、まあ、ヤシャはすぐ行けると思うけど、闇エンマがちょっと難しいかな。まあまあ、ゲットしていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。